濃いカラーグラで苦手ミーに次ぐエアワ掃除がめんどくさいねんということでミーカでなんとかしてくれ。エフェクトベースを爪全体に塗ったら3秒効果3秒やで。そしたらパールプラススプレーをシャッシャッとリズムよく吹きつけていく。寒い日はお腹で温めてよく振ってから使ってな。サイドも忘れず吹きつけていく。干渉系のカラーはパウダーコスタみたいに一発でなるしめっちゃ楽で30秒効果。ハゲ防止にプロテクション。爪全体とサイドエッジもプロテクション。最後にパールラメジェルでチラチラさせていく。ミーカの商品はすべて化粧品登録済みだからマスキングの必要なし。はみ出したカラーはエタノールで拭いたら取れるで。使ってみてな。マイコネでした。